ございます。木村です。本日4月26日日曜日ですね。すごく今日はいい天気なので、外でちょっと作業しているんですけど、ちょっと風が強いので、ちょっとマスクを外してお話ししようかなと思います。今ですね、こちらなんですけれども、イルマリタピオバーラ、フィンランドのデザイナーさん、イルマリタピオバーラのドムスチェアを、仕上げているところですね。で、必要な部分は研磨をしたり、着色をしたりして、全体の雰囲気が、合うように、ヴィンテージの雰囲気をしっかり残しながら、綺麗な状態に仕上げているところです。で、作業していくと、結構いい仕上がりになってきまして、正直ちょっと自分でも欲しいなって思うような仕上がりになってきてるなと思うんですけれども、ちょっとそこはですね、ぐっと、気持ちを抑えまして、まずは商品として仕上がるように、しっかりと作業していきたいと思います。で、こちら来週中にはちょっと仕上げて、ご紹介できるような、ウェブの方に上げられるような形で進めていければと思っておりますので、ご興味ありましたら、チェックしていただいて、問い合わせなども、どしどしいただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。